長谷川治作宿戸恋よりくるみ太古の源人太古私は足の指の開いた源人でしたある山腹の岩穴に住み石の斧で鹿を狩りましたあなたは 全身にうっすら黄金色の産毛が生え首には清玉の飾りをかけて朝など泉のほとりで出くわしますと息苦しいまでに私の胸は弾んだのですそのあなたを喜ばせたいばっかりに私は赤いクルミを探して森深く行き 逃げ遅れてマンモスに踏みつぶされました。